はい、こんにちは。もーチャンネルマラです。はい、今日はこちらを作ってきたなと思います。はい、スターウォーズのプラモデル X ウィングスターファイタームービングエディションです。はい、ということでね、今日は5月4日、メイザフォースビービズスターウォーズの日ということでですね、今日このプラモデルを作ってきたなと思います。はい、これはですね、かなり前に発売されてたんだけど、サウンドユニットと専用スタンドがついてて、ボタンを押すと翼が開いたり、プロトン魚雷の音が出たりとか、いろいろすごいいいプラモデルですね。光るんだ。そう、光ったりするみたい。じゃあ早速作っていきましょう。はい、ということで完成しました。こちらが X ウィングファイターのムービングエディションですね。はい、組み立てに1時間半ぐらいかかって、その後、塗装とか墨入れとかウェザリングに1時間ぐらいさらにかかったかな。はい、こんな感じ。どうでしょうか。まあね、見てもらうと分かると思うけど、この辺とかね、これちゃんとマスキングシートとかやらずにやったからさ、思いっきりこう筆でこう描いただけだからすごい荒いよね。この R2 の塗装もパパがちょんちょんちょんってやったんでかなり荒いですね。中に乗ってるルークは塗装してないです。はい、はい、で今回ステッカーは使いませんでした。全て塗装で済ませてますね。はい、なので実際の色とはかなり異なってきて、塗られてない部分もあるかと思いますけど、すいません。はい、こんな感じで一応汚したりしてはいるんだけれども、このプラモデルの一番すごいところはここに電源があるところだね。はい、電源いりますよ。光った、はい、光るんですね。裏っかほら、ここエンジンが入るんですね。じゃあ、エイシン君、1のボタンを押してみてくれる？どっち？あ、これ？うん、そう。いきます。はい。おぉ、来た。すごっ。 S フォイルアタックポジション、なんかこの攻撃体勢に入るんだね。はい、もう一回押していこうな。はい、そうすると閉じる。なるほど。すごくない？すごい。すごいよね、よくできてるよね。ね、攻撃対戦にした状態で2のボタンを押してください。はい、お、はい、これ魚雷打ち込んだんだね。ここが光ってない、ね、そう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 、あ、光ったね。そう、こっから魚雷が発射する感じですね。じゃあこれぐらいドアップでまたちょっと翼の開閉やってみましょう。素晴らしいね。すごい素晴らしい。うん、で一応この X ウィング自体はこう角度を変えることができますね。ちょっと飛んでる風にとかできますね。これ横には横にはできないんで、ちょっと斜めみたいなことはできないけど、この前と後ろ、こういう角度の調整ができますね。あとこのコックピットの内側も光ってるみたい。ケーキとかが一応光ってるんだね。一応ここの部分のコックピットは開けられますね。こんな感じ。電動じゃないんだね。電動ではないですね。で、これはね2パターンあって、前の部分だけがカパッて開くタイプと全部が取れるタイプがあって、で前部分だけカパッて開くタイプは全部透明だったんで、なるほど、こっちの方がリアルかなと思ってこっちにしました。はい、はい、かっこいいね。ちょっと今手動で回してんだけどさ。素晴らしい。いろんな角度から見るとかっこいいな、やっぱ。デススターに向けてね、攻撃対戦に入れ、うーんってジョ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 していって、こういってて最後にデススターに魚雷でこう飛んでいく。なるほど。普通の攻撃もあればよかったんだけどね、それはないですね。ここ光んないからね。でね、一応ね、いろんなモードがあるみたいで、1番と2番のボタン同時押して電源オンにするとサイレントモードなんだって。あ、なんかビューっていったね。あ、なんないね。本当だ。電源は、電源っていうかライトは光ってるね。あ、魚雷もちゃんと持てる。なるほど。デモモードってのがあって、これは1番を押しながら2番電源入れて、で、離す。あ、これでいいんだ。これでデモモードだって。6分間のデモンストレーションを起動しましたって。うん、おっ、おお、勝手に。なるほど。他のボタンを押すとデモモードが
途中で終了しますだって。これ確かにどっかお店で見たことあるね。うん。ああ勝手にね、勝手に6分間デモしてくれるんだ。なるほど。なるほど。でちなみにですね、これは下でこうペコってくっついてるだけなんですね。あ、そう。これ。なので、今これ飛行モードなんだけど、あの着陸用に足つけたりすることもできますね。ああ、なるほど、そうくっついてんだ。そうそうそう、ここにちゃんと電源の接続部分がねあって、ここが触れることによって通電するってことですね。なるほど。はい。面白い、うん、はい、そんなわけでですね、今日は、5月の4日スターウォーズの日ということで、ちょっと前に出てたこの X-Wing 作ってみました。今年やっぱねスターウォーズエピソード9が公開されるので、うん、できれば、まあ、1週間に1遍とか2週間に1遍スターウォーズのプラモデルとか、うん、スターウォーズ関連の動画を上げていきたいなと思ってます。はい、うん、六本木ヒルズの、うん、ヒルズアリーナだったっけかな、スターウォーズの日のイベントがあるみたいなので、そこ行ってきて、もし動画撮れたんだったら明日公開したいと思いますので、楽しみにしててください。はい、はい、ということで今回はスターウォーズのプラモデル X-Wing スターファイタームービングキットでした。はい、ということで今日の動画が面白かったなとか気に入ったなと思った方はぜひいいねボタン、高評価、グッドライクお願いします。そしてぜひお友達に教えてあげてください。それと今回のおすすめ動画はいつものところに出てますので、ぜひチェックしてみてください。チャンネル登録はもっと高評価よろしくね。ということで今回は以上でございます。バイバーイ。